デミック。みんな聞いてくれ。人類を滅亡させかねない4種類の病原体が発見された。なんで？我々のチームでこの病原体を根絶することになった。病原体の感染の拡大を食い止め、治療薬を開発するために世界中を飛び回らなくてはならない。病原体が世界全体を覆う前にこれを撲滅すべく、みんなの技術や能力を生かしてチーム内で力を合わせなければならない。病原体が拡散アウトブレイクをして疫病が加速的に広がるまで残された時間はわずかだ。時間内に治療薬を発見する。人類の命運は俺たちの手にかかってる。おお、うん、我々の目標は4種類の治療薬を発見することだ、うん、そして我々の敗北は人類の滅亡につながる、うん、人類の滅亡はアウトブレイクが8回起きてしまうと、うん、病原体の駒が置けなくなってしまうと、山札のプレイヤーカードが全てなくなってしまった時、人類の滅亡が確定してしまう。それが起こる前に治療薬を4つ発見しなくてはならない。フィロストファー。なんだ。お前はどんな能力を持ってるんだ。私は科学者の能力を持っている。科学者は同一の色のカードを4枚で治療薬を発見することができる。私らしいカードだな。ツッピー。私は通信指令員のカードを持っています。自分のターンに他のプレイヤーの駒を自分の駒と同じ要領で移動する。ワンアクションを消費していずれかのプレイヤーの駒一つをプレイヤー駒がある他の都市へ移動する。カミちゃん。おう、ワイは衛生兵だ。感染者の治療時にその都市にあるその都市にある病原体駒のうち一色全てを取り除く。自分がいる都市にあるすでに治療薬が発見されている病原体駒全てを自動的に取り除く。フレンディ。ええ、私は研究員のカードを持っています。研究員の力は自分の手札の都市カード1枚を同じ都市にいる他のプレイヤーへ渡すことができます。この時いる都市はどこでも構いません。私に限った能力です。同じ色の都市カードを5枚集めることで治療薬を発見することができる。さあみんな、世界中を飛び回って治療薬を発見するんだ。行くぞ。おお。さあじゃあ早速やっていきましょうか。まずは現状の確認からいこう、うん、そうね。現時点でひどい病原体に侵されている都市が3つあって、おまずサンパウロ。サンパウロ、黄色の地区。サンパウロ、あ、黄色の地区。そしてキンシャサが3つの、もうすでに3つ集まっている。おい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 、それ以上集まったらアウトブレイクしちまうじゃねえかよ。ひどい状態ね。あとこの黒の都市バグダッドももう危ないね。3つ集まってる。なんとか。バグダッド、まあ黄色と黒ほどではないけれども、うん、青のニューヨークと我々の本拠地アトランタも青が2つある。おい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 、俺たちの地元がもう汚染されてるのか。そうだ、これはまずい状況だな。ガードが甘いって言われてる。そう、ね、私たちもかかりかねないってことでしょ、うん、気をつけてくれよみんな。他に赤い都市のソウルもすでに病原体が2つ置かれているわ。赤の地区にあるのはソウルが2個、台北が1個、そして黒の地区、黒の地区はバグダッドが3つ、そして黄色の地区、キンシャサが3つ、サンパウロが3つ、そしてブエノスアイレスが1つ、青の地区はニューヨークが2つ、アトランタが2つ、モントリオールが1つだ。大丈夫か？あんまあれだな、いい自分の国以外の国の土地名あんまみんな知らねえな。俺ああそうだな、俺たちは旅行者じゃねえからな、研究員だからな俺たちは。ってことはあれか、
黄色の地域がまずいってことか。そうだな。そうだ、うん、早くもリーチが2つある。そうだな、うん、まずはここを何とかしないことには。キンシャサとサンパウロ、すごく両方とも近いんです。だから早くここの病原体を殲滅しないと。なるほど。ということはアウトブレイクが起きた場合に連鎖的にさらなるアウトブレイクが起きる可能性が高いということかな。確かに。なるほどな。今どんな薬を作るのに有効なものを持っているかを確認しませんか。そうだな、うん、ああ、それも必要だな。では私から紹介しよう、うん、私が知っている情報はカイロ、そして香港だ。私はバンコクのカードとイベントカード、政府の援助を持っているわ。この政府の援助は調査基地一つをいずれかの都市に都市カードを使わずに配置ができる。おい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 、治療薬がすぐにできちまうってことか。これは有効なカードね。さすがじゃない。では私はパリとワシントン、青ゾーンのカード2枚。揃ってるわね、うん、私はホーチミンとジャカルタで、これでみんなの手札を数えると赤が4枚、黒が1枚、青が2枚今ありますね。うん、赤が作りやすいのかも。うん、なるほど。その辺は私に任せる。なるほどって言ったかい。これで治療薬作成の方針は大体決まりそうだな。そうだな、赤がすでに4枚あるっていうことは、まず科学者に集めた方がいいだろう。た方がいいだろうな、うん、そして青が2枚、うん、カムイちゃんが持っている、うん、カムイちゃんがそのまんま青を3枚集めてくれることにはできないだろうか。お、やる。いや、しかしあいつは衛生兵か。そうだな、あっちこっち飛び回るってことを考えると、うん、自分でなんとか集めなければならないかもしれない。なかなか大変な道になるな。いけるか、ハムイちゃん。行く。そうか。任せたぞ。おう、まあそこは臨機応変に対応しよう。そうだな、ああ流れを見てだ。あの、ちょっと思ったんですけど、ああ、まず科学者から行動するにあたって、科学者の4回できる行動のうち2つを使って、うん、私の赤のカードを2枚科学者に渡してはどうかなと。私は今赤のカードを2枚持ってます、うん、だからそれを研究員であるヒロストファーに渡せば、すでに彼が3枚持っていることに。そうだな、うん、よし、じゃあ早速そうしよう。じゃあまずはフレンディからカードを2枚もらう、うん、そこから行こう。ってことはヒロストは地元の掃除をしてもらった方がいいんじゃない。ああ、そういうことになるな、うん、あまり移動しない方がいいということになる。ではまず、うん、青の地区の掃除を始めようか。お、私たちの国にあるアトランタ、アトランタにも2つの病原体が揃っている。これを1個ずつ回収すること、1個ずつ回収すること、そして移動することでいいのではなかろうか。そうね、うん、移動先はどこでどこにすればいいかな。おい、ヒロストファーがカードを受け取んないぞ。おい、その前にまずカードを どこに行くんだ。揃えようぜ。それでヒロストファーがこの後カードを2枚引けば、ああ、揃う可能性もあるわけだ。そういう可能性もある。ああ、まずはフレンディーからカードを受け取ってやろうな。また渡してあげなさい。これではもらう。もらってもらえますか。いただこう。ジャカルタとホーチミンだな。これで3枚揃ったわね。うん、これでヒロストファーは2行動したから、あと2行動です。そうだな。ではまず掃除をしてしまおう。今2つあるわけだから2つ掃除してしまおう、うん、これでいいかな、うんうん、これで残りの2行動を使ってヒロストファーが病原体を2コマ取り除いたということになる、そうすると我々の拠点であるアトランタにある病原体コマはただいまもってゼロだということだ。はあ、はあ、一安心ね、うん、よかった、うん、赤が出ることを願って。そうね、引いたカードはお、エピデミック。エピデミックだ。おいおいおい、いきなりカードが広がっちまうじゃねえか。エピデミックは感染率の上昇になる。感染率マーカーを1スペース分進めることになる。信じらんない。そして次、感染だ。感染カードの山札の一番下のカードを1枚引き、
そのカードの都市にカードを表示されている色の病原体駒を3個置く。リアド。リアドはそのカードは捨て札に置く。黒の黒は捨て札ね。リアドはここですね。そんなバグダッドの隣じゃないですか。おい、これはまずいぞ。おい、エロストフは。そしてエピデミックにはもう一つ効果がある。度合いの増加だ。感染カードの捨て札をシャッフルし、感染カードの山札の上に載せることになる。一度引いたカードがまた出てくる可能性があるということだ。これはまずいな。もしサンパウロ銀車さ、そしてバグダッドリアドが出てしまった場合、アウトブレイクが起きるということ。そうだな。しかも連鎖的に起きる可能性が高いな。ああ。ではここから2枚引きます。はい、金シャッサ。あー、アウトブレイク。なんでだろうな。引きが強すぎるだろう。アウトブレイク。おい、衛生兵、状況を報告してくれ。金シャッサでアウトブレイクが。ラゴスに一つ、ヨハネスブルグに一つ、ハルツームにも一つずつ、病原体が。なんてこと。おお。そしてアウトブレイクによってゼロから1へ移動だ。それからもう一つ。ニューヨークに。青い星のニューヨークに。ニューヨークが2つから3つに。すでにもう3つだ。ことごとく引きますね。それと、もう一箇所。あー、サンパウロ。サンパウロ。サンパウロ。おい、おい、まずいぞ。もうこれはまずい。もう手合わせましょう。おい、状況の整理をしよう。まずは状況の整理が先だ。冷静になろう。サンパウロがアウトブレイクしたことによりブエノスアイレス、ボゴダ、ラゴス、それぞれ1個ずつだ。それとマドリードも。マドリードは青だ。でも黄色い病原体が侵食するんです。おー、これはまずいな。おー、これは本当に非常にまずい状態。黄色のエリアがかなり広がってるな。ああ、そうね。これは衛生兵が頑張ってもらわなきゃどうしようもないかもしれないな。まだ動き出してすらいない、うん、あ、あともう一つ、うん、そうね。よっとばーと赤い年をサンパウロ。違う、大丈夫、これは大丈夫。これは大丈夫じゃないわ。大丈夫です。安心したまえ。大丈夫。ということはだ、ツッティ、うん、一刻も早く3つ溜まってるところを掃除しなきゃいけないわけだな。そうね。ああ、ここはツッティの能力が鍵になってくると思う。私が飛ばせばいいのね。そうだ、私の能力でプレイヤーを同じ要領で動かすことができるの、うん、だから衛生兵を私が動かして衛生兵に病原体を取り去ってもらうのがいいんじゃないかしら。なるほど。衛生兵の行動をツッティが補助することによってカムイちゃんがあっという間に病原体の駒をさらっていく、そういう戦い方ということですか。そうね、うん、なあツッティ。何？お前政府の援助を受けられるよな。そうだったわ。もう使っちまうのはどうだ。黄色い都市に送ってこと。そうだな。もうあそこまで一直線で行っちまった方がいいんじゃないのか。確かに。ただここで気になるのはバグダッドとリアドが出てくる可能性もあるっていうことだ、うん、そうなのよね。そこがもう本当に。いや、でもここはとりあえず私が黄色の都市に移動して政府の援助を使って基地を作るのが一番だと思う。うん、政府の援助は何のアクションも起こさずに使えるはずだよ。だから一番黒の地域に近いどこだ。黒と黄色の境界線ってことか。黒の地域に近い黄色のカイロだね。またはハルツームだ、うんうん、カイロかハルツームに基地を建てるのがいいってこと。そこを中継地点にして黒の地域に衛星兵を飛ばすこともできるんじゃないかな。そうね、それはいい考え。だけどもういきなりリアド、バグダッドとかに行っちまった方がいいんじゃないのか。確かに、もうなんかもうこれ以上ね、状況が悪化するともうゲームオーバーになる可能性があるな。いや、あ、そこは俺から一つ言わせてもらおう。
現状でバグダッドとリヤードにはここは隣同士隣接し合っている都市ではあるもののアウトブレイクが起きる可能性はどちらかが起きたら2度までだ。だがこちらの黄色の場面、こちらでは都市の中で、1箇所どこかアウトブレイクが起きた場合に連鎖的に3箇所4箇所でアウトブレイクが起きる可能性を秘めている。緊急度としてはこちらの方が高いと私は判断できると思うが、どうだろうか。今後アウトブレイクが起きる可能性がある地域を考えると、サンパウロかバグダッドだろう。ニューヨークも起きうるか。そうだな、ニューヨークも起きる。ピンサシュタイ、いや、サンパウロは今すでにカードが出ているので次に出てくる可能性があるとしては黒の方が危ないと思います。キンシャサか。キンシャサ、バグダッド、ニューヨーク。いや、ね、キンシャサ、ニューヨーク、サンパウロがもうすでに出てる。あ、なるほど。ってことはバグダッドが出る可能性があるってこと。そうだね、うん、なら衛星兵はまずバグダッドに行かすべきか。お、そうね、おそらく。実は私、政府の援助としてはイスタンブールもありかなと思っていて、なぜかというとここ黄色にも黒にも青にも近いんですよ。なのでここに置いたらここに移動させてバグダッドも近いかなとは。そうね、確かにその手はあるかもしれない。さっきの政府の援助の件だけど、イスタンブールに拠点を置くとイスタンブールからバグダッドまで一回移動しないといけなくなるんだよね。あ、まあそういう風にはなっちゃう。その行動って私いるかなって思うけど、どうだろう。そう言われてみれば確かに今すごく緊急事態ではあるので、早く移動できてすぐ行動できた方がいいかもしれません、うん、じゃあ基地はバグダッドに送ってなど。それが私はいいと思う。みんなはどう思う？ここは一か八かでバグダッドにしよう。そしたら私はこのターンで政府の援助を使ってバグダッドに基地を開設するわ、うん、そしてこれは行動を消費しないので私はあと4行動残っているということになるわね。赤いカードを渡すかどうかだな。ああ、そうだったな。そうね、すっかりこのエピデミックのからのアウトブレイクの混乱で、ね、忘れた。混乱されてたわ。ああ、ここはでも赤いカードを渡しておいた方がいいと思うんだけど。そこはツッティ任せるさ。そうね、ツッティ、俺は今の時点でカードを渡すべきだと思っている。確かに衛生兵で他の病原体を駆除することっていうのは、まあ、非常に優先度が高いことではあるが、一番優先されるべきは治療薬の開発だ。そうね、ああ、そこに関してはやはりヒロストファーの力に頼るのが一番だと思う。俺は渡すべきだと思うぞ。俺もネジの意見です。賛成だな。1行動だけ消費すればバグダッドに行けるわけだ。もう基地が立ってるわけだからな、うん、だから1行動だけ残しておけばあとはツッティ、お前の行動は自由だ。つまりはツッティにバンコクに行ってもらう必要があるってことだ。そうね、じゃあこのターンで少しでもバンコクに近づいた方がいいってことね。ああ、それが賢明だ。でもその前にやった方がいいと思うことがあるんです、うん、今ニューヨークも3個あって、うん、ニューヨーク次に来たらまたアウトブレイクが。そうか。そうなると例えばツッティが3手番を使ってニューヨークのやつをコマをニューヨークのコマを1つだけでも取っておけばそれが防げるかも。その上で1手番をカムイちゃんを移動させるのに使うっていうのはどうでしょう。そうだな、そっちの方がいいと思う。赤のカードは他のメンバーに任せてもいいんじゃないだろうか。お、それちょっと待って、ニューヨークのカードは今の時点で感染カードの山の中にあるぞ。ニューヨークでこの後カードが引かれることはないはずだ。そうか、あー、よかった。だけど今のうちにやっといた方がいいんじゃないのか。あー、でも確かにそれはあるけれども、どっちが賢明なのかしら。それと一つ大事なことを忘れているようだが、フレンディのターンまでツッティが待つことによってフレンディはツッティからカードを受け取ることはできるはずだ。いえ、私の力は渡すことしかできなくて。ああ、一方的なのか。そうか、それはそうなんだ。ということはやはりバンコクに近づくしか方法がないということなのか。そうだな、今のところそれが賢明だと思う。ただな、掃除もしておいた方がいいとは思うんだよな。私も、うん、
確かに今赤いカードを持ってるのはツッティしかいないわけだけれども、そのために移動を2人で移動してもらうっていうのはなかなかリスクが、消費がでかいな。確かにまた次のターンでカード引く可能性も十分あるわ。そうだ、そうだな、確かに病原体の清掃を優先すべきだ。ツッティ頼めるか。任せておいて。じゃあ私は自分の能力を消費して衛星兵をバグダッドにまず飛ばすわ。おん。そしてあと3行動残っているので、ワシントンに移動し、ニューヨークに移動し、病原体を一つ駆除するわ。これでニューヨークは病原体が3つから2つになったわけだ。そうね。なんとかアウトブレイク起きずに済みそうだな、ニューヨーク。まあバグダッドがこれで清掃がうまくいけば、このターンで引いてしまっては元の子もないからな。そうだな。そして私はカードを2枚引くわ。ロサンゼルス、黄色のロサンゼルスのカードと赤いソウルのカードが出た。おお、赤が2枚目だ。そうね、そしてここで2枚。ああ、運命の瞬間だ。黒のバグダッドが。おい、なんてことだ。間に合わなかった。なんてことだ。待ってください、バグダッドで起きるとリアドでさらにアウトブレイクが。状況の説明を頼む。まずは1度目のアウトブレイクからだ。バグダッドに、バグダッドがアウトブレイクすることにより周りのカイロ、イスタンブール、そしてテヘラン、カラチ、そしてリアド、リアドは3あるのでまたアウトブレイクが発生する。アウトブレイクが発生することによってリアドの隣にあるカイロ、そしてカラチが、おー、あ、バグダッドが置かれる。おー、バグダッドも、バグダッドも、あ、連鎖的にはそアウトブレイクは起きない。いや、片方から起きたアウトブレイクは片方で終わりだ。そこは安心してくれ。かなり危険な地域になってしまう。状況は最悪だな。そして、あともう一つ感染するわ。青のモントリオールが感染したわ。おお、1個増える。モントリオールはもともと1だったから2になっただけだ。そうね、ちょっとあまりにもすごいことが大きすぎて2になったらそんな大したことじゃないなって思っちゃうけど、青に気を取られすぎたな。すでにアウトブレイクが4回発生している、あと4回アウトブレイクが起きたら人類の終わりだぞ。まあ、これはいよいよもって急がねばならなさそうだ。おい、ガール、俺たちは壁に見放されたのか。どうしよう。